入ろう。ごめんね、もち。メロマンでごめんね。ドーンってなってる。来た。心配とって。花火が入ってない。どう？こっちで俺も多分カメラマン。ありがとうございます。こっちで俺のカメラ。俺。どう？入ってる。あ、素晴らしい。いいよ。入ってるから。もちカメラマン。嬉しい。入ってるからいいよ。しょうがないよ。花火ちゃんと。なんか配信とか言ってよ。どう？お願いします。俺だけ撮ったらみんな撮ってる。もちも撮ってもらえばじゃあ、もちも入れば。あ、そう。撮るわ。はい。花火ちゃんと。ありがとうございます。入って。俺見たくない。今見ると怒っちゃいそう。誰だこいつ。お。国さんのこの顔。入ってないっす。入ってた？いや、ちょっと面白い。仕事で疲れた時見る方がいい。仕事で疲れた時。そうしなよ。笑いが、笑い起きるよ。ちょっとね、なんか辛い時に見る写真だ。